ニートピアというわけでおはようございます。つりさん、回しまーす。ニートピアです。こちらのゲーム2016年から任天堂から発売されたね、簡単に言うとミーが、自分作ったキャラミーが本当に冒険する、よくなんかスマブラでミーファイターとかあるじゃないですか、それの RPG 版がこちらの 3DS のミートピアなんですね。今回ちょっとなんで実況しようかなって思ったんですけど、理由なんですけど、スイッチ版が5月ぐらいに出るんですよ。なんでちょっとね、おさらい的にちょっとね、もうクリア、まあさすがにもうクリア後のネタバレいくらしてもいいだろうっていう時期なんで、ちょっとね、クリア後の世界をやりつつね、あ、こんなんだったんだって振り返るような感じでやっていきたいなと思います。まあ、パートそんなも長くならないですからね。はい、よろしくお願いします。だいたいクリア後の画面の人ってこんな感じだな下画面がちょっと小さくて申し訳ないですけど、基本的にクリア後の画面、僕も裏段までクリアしてるんで一応これでも裏段までクリアしてます。実はで、だいたいこんな画面だな。クリア後っていうのはだいたい、まあほとんどもうやり込みなんですよね。例えば裏ボス倒す、この今上画面出てる好きレベル、この今28とか27、これが99段までやり込むとか、そういう感じだと思うんですよ。だからちょっとね、やり込みまくってはないけど、それでも結構やり込んでた方だと思う自分。結構このソフト好きだしね。はい。じゃあ旅人町行くか。基本的にはね、旅人町で日課をこなす形ですね。はい。こういう感じでいろんなミーがいるんで、その人の依頼を受けるのが日課になってくるかな、クリア後の。はい。ちょっと待って。なんか既視感あるな、君。アズリエル。うん、この手のミーは基本的に世界のミーからランダムに配属されるんでなるほどね。じゃあ火山か、行くか。じゃあちょっと行こうと思います。ちょっと軽くね、どんな感じで戦闘進むのかっていうのも見せたいんで、ちょっとちょうどいい依頼があるんで行ってみたいと思います。レッツゴー。基本的にはもう日課レベルでクエストこなしてね、宝箱とかでなんか道瓶が集めるとか、そういう系ですね。今回の今回のパートではね、味方ヨッピー、トーカ、クラ君ということで、僕のリアル友人もね、もちろん、ミーにできるんで、こう、ミーで仲間にしてるんでね、ちょっとリアル友人チームでやっていきたいと思います。パーティーバランスが壊滅してんだよな。さあ、主人公、行くかさあ、とことか、これいいよね。基本的に、探索パートみたいなのはなくて、ソーシャルゲームで言うさ、おぉ、早いね、もう始まった。最後、なるほど、こう。結構強いやつ集まってんじゃねえかよ。これ仲間が不安だな。とりあえず自分が行動していく。自分はね、こうやって、実はですね、これ、命令は自分でしかできないです。自分のキャラしか命令できないんで、他の3人は完全オートで戦います。とりあえず頭稼ぎますか。マイペース発動来たー、珍しくやる気。行きましょう。ありがとうございます。それね。オッケーまさかの性格コード発動。やったね。やった、褒められた。上機嫌、上機嫌。一気に要素が入ってるから、もう意味わかんなくなってると思うけど。あ、待って、それやばい。やばい、ちょっと待って。早くも半壊。いきなりポーズも押したくなりますわ、そら。こうやってポーズボタンの間は戦闘が動かないんで、いきなりなんかエレー目に遭いましたけど。安全地帯に入れとけばね、攻撃は食らわないから。で、このね、さらにここの振りかけ。この HP とかの振りかけがあって、これをかけるとね、こうやって回復できるんですよ。だから、この偏ったパーティーの場合、これ HP の振りかけとかがないと、あまりにも厳しすぎる。正直回復力が少ないんで、今回。お、来た、ヨッピー二段切り、いいよー、頑張ってくれ。さあ、クラ君、クラ君頑張れ。はい、八つ崎フォーク、いいだって、いいだって、いい、よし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 。もうこれは勝ったわ。で、この氷出せばもう、ベニーロロチ。この、僕の職業の関係上ね、これクリア後の職業なんですよ。僕の職業はクリア後に解禁される職業で、比較的強い部類に入ります。これではめれます。マイペース。なるほどね。マイペースしなくてもいいんだけどね、もう。で、こうするともう、はめれます。雑魚敵は、状態性がゼロなので、基本的にね、ああ、その前に仕留めたわ。オッケー。性格要素が、一戦、みんな、わかった？一戦だけでめっちゃいろいろある。
このソーシャルゲームみたいに進むんだよね。探索は勝手にして、だからソーシャルゲームみたいに何回かウェーブがあってみたいな感じだね。はい。ソーシャルゲームの先駆けみたいなのが、ねえ、こいつら嫌いなんだけど、ベニーロイチが強すぎるって。ベニーロイチがいささか強すぎないかい。さっきエレーメにあったからさ、癒しのメロディー、でも頭こそ減らしたいな。そんな長くはないはずなんだよ。よいしょヘビーハンマー、1。自分に来る分にはいいんだけど。19。もらい泣き。こうなるともう下げなくちゃいけない。状態異常とかなったやつは基本的に下げた方がいい。通常攻撃ならいい。よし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 。泣き止んだ。安全地帯にいればね、状態異常が大体全部感知するし、ダメージ受けないし、回復するしなんで、いいことずくめですよね。こうやって、戦闘のいつでもこうやって入れれるんで。おっと？ティラカ・テスケ。いけいけ、うおー、よっしゃ、よっぴーがかっこいい、大体的に。よっぴーすごい。よっぴーいいな、今の。今のよっぴーいいわ、やっぱ。頭ガス減らしに行こう。マジカルアローでいいな。覚悟！マジカルアロー。はい！よし、オッケー。さあ、よっぴーがいい気分、上機嫌発動。いけ！いくよ！マガギ！強い890に出てもんな。待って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 、それまで！うわ、危ねえ。危なすぎだね。ヒヤヒヤだな。クラ君どうすんの？あい、やつだけフォーク！大丈夫かそれ。俺らが瀕死なんだけど。癒しのメロディーだね。さすがにこれ自分が唯一回復で技使えるからな。マイペース、どっち？よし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 。今んとこやる気ばっかだら。よかったよかった。オッケー。オッケーオッケーいいよ。ねえ、それやめてって。強すぎるって、その行動は。いささか。あと一発、あと一発、大丈夫、大丈夫。よっぴ、いけ。攻めろ！ A ピチ、よし！いや、ちょっと敵が強すぎるんだけど。いくぜ、マイペース。パー！それは、アローシャワー。雑魚マジポイントをケチるっていうね、悲しい行動があるのよ、時々。全員攻撃してくる。あ、クラク危ないな。大丈夫？やめろやめろ。男同士何を考えたもんや。パッパパッパ振っちゃうって。好き事案。事案だよ、もうそれは。まあいいや。じゃあこれならいけんね。頼むぜ。どうか！よっぴー！頼む、お前らちょっとこのダンジョン難易度高いぞ。仲間が弱いぞ、今回。頑張って！クレイカー、死神の呼び声、これは即死！あ、ダメ。即死魔法失敗してるし。オッケーオッケーオッケー、大丈夫大丈夫。そう、に、味方の攻撃も必ずしも威力の高い技とか使うわけじゃないから、そのランダム性がすごいんだよね。でもその分面白いよ。ランダム性が強いで。今の RPG はなかなかないですからね。ちょっと待って。うん、アローシャワー。俺がちょっとあまりにもゴミ行動しすぎじゃないかい。二段切り、ヨッピー頑張って。納得できない！頑固！二回行動。敵を倒せなかった時に発動する二回行動じゃねえかよ。なるほど。変な顔した！受けない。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 戻して、クラ君戻そう。トウカがやってくれる。トウカ！トウカ！料理してやる！やった！即死した！料理してやるって、まさかの料理した。よし！任せて！マイペース！よし、やる気発動！行くぜ！覚悟！アローシャロー！アローシャローって言ってた。間違えてる。危ない、戦いしてんな。あ、これだ！で、一通り進むと必ず宿屋があります。どのダンジョンにもどのマップにも必ず宿屋があるんで、たとえ大魔王のマップだろうと宿屋がありますんで、この時にね、休憩できます。お、宝箱だ。これでね、宝箱で、あー、お金か。料理が欲しいな。ドーピングアイテムになる料理がやっぱ欲しいな。お金はもういらないからな、ぶっちゃけ。ぶっちゃけもうお金はだってほとんどの全員がさ、装備揃えてるもん、ちゃんと。これは大体防具とかが入ってんだけど。ああ、いいね。これはね、いろいろと実用性が高いんで、ありがたいですね。
あ、宿屋か。まあここは戦闘なかったマップだったね。何？え、待って。おお！ちょっと！え、今回のパートはさ、リアル友人3人で行こうとしたのに、お、何やってんだよお前、風邪ひいたじゃねえよ。補欠って、補欠見て、海ごめん、ピコ太郎って書いてある。ピコ太郎、何これ。僕たちのね、友達、ピコ太郎が参戦しました。誰でもいいんだろうが。わー、リアル友人枠なんで一人消えたの。ピコ太郎来ました。見て、ピコ太郎。もう、なんで俺らの友人の中にピコ太郎いいんだよ。ピコ太郎。何？あ、やべ、ボスだ。ピコ太郎と一緒にボスか。さあ行きましょう。風連れているクラ君の胸を離すためにはレプリカタイマーか。了解了解。とりあえずボスなんでさすがにちょっとねバリア張りますね。このゲームってバフ手段とか結構捨てなくいいんで結構貴重なバフ手段です。とりあえずバリア張ってね受けるダメージをね還元できます。これおっと、よけて。遅い。1大丈夫大丈夫。悪夢寝ちゃった。バリア張ったのに寝ちゃった。まあしゃあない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 。うわこれやばい。強くね。普通に強え、普通に強え。待って待って、敵が強くない？クラ君ワンパンされてたよね。振りかけとか最大限活用すれば。でもそ、まあ敵の動きは確かに強かったけど、こっちにはね、かなり有利なものも多いんで、有利な要素も多いんで、あー、APしちゃうか。とりあえずバリアから早めに入りたいな。森よ。とりあえず HP 回復しとこう。で、振りかけで。とりあえずバフかけて、雑魚敵がいるからね、バリア反応早いな。さっきのあの、めっちゃ強い攻撃あるけど、あれを、まあ、振りかけはね、このボスでどうせ回復するんで、使おうと思えばいくらでも使えますからね。よし、ちょっと待って。このターンにバリア2人に貼るか。さっきのなんかバーンってやつが来るとやっぱ強いから。悪夢、ピコ太郎、悪夢に誘う。なんでピコ太郎。おい、ちょっと待って。めっちゃなんか崩されるな、体勢。なかなか攻めれねえ。なかなか厳しいな。早めに数を減らさないとね。いやー、技使ってほしい。技使って倒してほしい。そこはバリア、ここに消える。あー、それ、うわー、痛い。うわ、やばい。ヨッピー、あ、胸。ヨッピー、ヨッピーやられた。いやー、ヨッピーやられるか、そこ。一応命の振りかけはあるね。マイペース、ピコ太郎。MP をケチる。ピコ太郎、ピコ太郎。トルキ、アイハブの歌声、アイハブ。ヨッピーには届かない。何してんだ、おめえらは。ね、アイハブって。な、アイハブの歌声。空振りしてる。ちょっと君たちさ、前途多難すぎない？やってることがさっきから。やってることがお前ら前途多難なんだよ。なんでアイハブの歌声。何アイハブの歌声って。もう要素が多いけど突っ込みきれねえんだって。やばい。どうか下がれ。ピコ太郎取れ、なんとかする。いや敵が強くねえか。アイハブ天使の歌声、アイハブの歌声届け。ヨッピーに届かない。届かないな。ピコ太郎活躍してくれ。ピコ太郎攻めに転じれない。自分が攻めるしかねえな。このターン次第。攻撃、いや、この攻撃強くねえか。よしよしよし。で、10日行ってもらおう。
で、続けたら自分回復できるからね。マイペース珍しく悪気だ来るか届け、アイハブ乗った声!3 回目やぞ、お前来たー、やったー、アイハブの歌声届いたな。え、チビバナナ食べよう。ちょっと待って、あ、そうか、焼きバナナ素晴らしい。よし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 、ナイス料理人とか。特上回復料理。よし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 。いい回復、いい感じに回復してる。よし、立て直した立て直した。完全に立て直したぞ。待って待って待って、バカバカバカ何してんだおめえは待って待って、俺振りかけしようと思ったのに。悪夢、悪夢、素早さ順にこれは戻すだけです。この場合何回でもできる。そう、本意じゃねえんだよこれは素早さ順に戻せば終わるだけなんで、すごい楽です。これ実は分かってれば一旦にこうやって何回でも下げられるっていう仕様上結構楽なんですよね今のコードは結構楽コードですよ、僕にとっては。分かってればいいですかね。さあ攻めよう、そろそろ。あっ、いや大丈夫だ、カウンターロー発動。はい、よし、自動発動がね、いい感じに。ピコ太郎がめちゃくちゃ活躍してる。パッパパッパ、ふーちゃうで。俺なんでピコ太郎とすごく好きにならなあかんねん。クライカの思いを引き継いだ。クライカの胸を引き継いだ、ピコ太郎よ。ピコ太郎みんな愛するよやだもう。なんで俺ピコ太郎に愛されなきゃいけねえんだ。よっしゃ、行くぞ。こっから攻めよう。キキはね、嵐は乗り越えた。慎重!おっと、準備完了?エピチー、なぜ攻撃しない?なぜ特技を使わない?そこで。覚悟。おっと?はい。アイハブの力もない?アイハブの力で。マジカルはプラス。弱っ味方が弱い。ピコ太郎悪夢に頼む。なるほどね。ピコ太郎悪夢の。もう一回攻撃ね。オッケー。これはピコ太郎下げるだけ。基本的にこの安全地帯を使った戦い方がね、基本的なことになるんで、使わなくてもふりかけとかある関係上ね、結構楽ですけどね。あ、もうここまで来ればね、結構、危機は乗り越えたんで、空焼きした。おっともうここまで来れば、あとは消化試合みたいなもんですよ。さすがにね。はい!いいよー。頑張れ!大丈夫、これは来たわ。カウンターアローが強い。敵の攻撃に対してランダムに発動するけど、強えな、これ。お、ヨッピーとスキルが高まったわ。で、いいんだって。男同士の映像やめろ。なんか心から大好きで。ほ、それこれピコ太郎、それじゃねえんだよ。そんな町内から収めたら声上げないで、ピコ太郎。アイハブ、もう、お前、アイハブって何やねん。リアルージにお前みたいなやついねえよ。俺のうちにアイハブいねえよ。前髪切り、もう攻めてきたね。みんな攻めたね。みんな攻めてきたよ。マイペース。きたー、いくぜ。覚悟。マジかだろー !572 打点よ。ここでね、もう今いくらやろうと勝ちよ。おー、来たよ。なるほどね。これはもうジム下げるだけ。楽。頼むわ、みんな。ピコ太郎みんな、愛するよ、やん。なんピコ太郎ラブコールしてんね。どうか。いいよいいよ、みんな二人、みんなで攻めろ。なんでエピチやねん、みんな。よりによってなんでみんな通常攻撃やねん。はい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 。あ、これトーカーやばい。トーカー、お、危ねえ。よしよしよし、トーカーよく生き残った。大丈夫です、トーカーよく生き残ったよ。おっと、ピコ太郎攻撃、ティラたちが手付け。いけるか、終わるか、ほい、ドン、ドン、ディ、おー、まだか。ヨッピー、ここでね、食べちゃうのね。まあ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 、いい。どうせ俺回復すんのにな。いや、もう決まるよ。うん、終わるね。オッケーオッケー。マイペース。おっと、とどめかい、かくかく。マジカルだなー。よいしょー。やったー、ロッタクルクルー。よく勝てたな、こいつらで、ね。いやー、俺たちのやっぱ友人パワーってやつかですかね。やっぱ友達の力よ。うん、あれ。なんか一人友達じゃないやついんな。誰だろう、ピコ太郎って。やったー。